はい、使えない、まあ、全部二人席なので全部二人席なのでこう映していい、こう映さない、こう座って、それでも他のお客さんがちょっとライブはちょっとダメ、嫌がる、ライブ嫌がる、今日洋服ですごいねディスられたんです、ドンキや二人にディスられた、本当だ、可愛いです、この中にドンキあるんや、ちょっと逆に。これもあんま美味しくなさそう。OK です。あんま美味しくなさそう。OK です。あんま美味しくなさそう。水タコが2階韓国料理どこへイメージだ。エミさんどこ？10個あります。センキュー。あ、ひーちゃんありがとう。ありがとうね、ひーちゃん。センキュー。ゆってぃ7個センキュー。この辺2階かな。配信しやすそうだけど、配信しやすそうだ、ここにしようかな、聞いて、はい、うん、電波ダメ？これが専門店だからこれがいいと思うね。詳しい人、白ガムジャタンとどれがいいかな、赤ガムジャタンで、ここの
ウゴシガムジャタン、ウゴシガムジャタン、これは一番高いけどね。骨肉、じゃがいも、ネギ、ウゴジが入ってる。乾燥させた白菜、赤、ね、これにする。これの辛いのいこう。あとなんかまあいいや、すいません。ヤンチョムケイちゃん、こんな美味しくないよね、こんなところの。当店作りたてキムチうまいのかな、これこっちょりって。これキムチ、こっちょり、これキムチ、キムチ、これ当店作りたてキムチ、そう美味しいよ。すいません、全然来ないやん、全然来ないやん。プリプリちゃん何でも頼みない、利用せず、はい、すいません。ここの一番自信作はどれですか。どれ、当店おすすめ。ランチでもなくお鍋で、これがおすすめ。これとこれどう違うの。辛さと、あ、こちらは辛くない、うん、これに赤唐辛子が入ったもの、こちらが乾燥させた白菜とエゴマの粉、エゴマが入ったのがこちらになります。粉入った方がうまい。うまいです、うまいです、ね、うまい。じゃあこれ、もちろん3人前で、うん、分からん、俺だけ。あ、じゃあランチの時間というか、あのお鍋人数分で受けたまってますよ。人数分、はい、俺だけダメなの。全部同じじゃないといけない。そうですね、あのランチの場合だと大丈夫なんですけど、1人前のちっちゃいお鍋で、ね、これ俺だけ頼んで、あとランチはダメ、2人ランチは。ごめんなさい、今人数分で受けたもの。人数分、はい、じゃあ3人で決めないとダメだから。いいですよ、それでおすすめで。おすすめでいい、はい、大丈夫です。これ癖あります。エゴマの葉っぱで多少癖。エゴマの葉っぱってどんな。エゴマ、エゴマです。いや、これにします。赤ガムジャタン、うん、はい、で、一つ激辛で。あ、全部出てくるの。お鍋1個で。ちょっと辛めにしてください。赤唐辛子追加であるので、それあの個別に入れていただくようにすれば。じゃあ赤唐辛子と青唐辛子一つずつ、はい、これご飯つきます。今日お鍋だけです。ランチはご飯とおかずつくんですけども。ランチとどう違うんですか、これ。ランチと1人前の小さなお鍋で。あ、これ、はい、赤ガムジャタン、これ。こちらがランチが柱の形になります。お鍋は大きい鍋。ランチにしようじゃあ。うん。あれ、ランチ。これランチとこれどう違うの？これがこれです。うん。でこちらがあの辛さがない骨肉と動きが。でこれは赤唐辛子入ってるだけ？こちらとこちらの違いは、そうですね、赤唐辛子が入ってるか入ってないか。ああ。じゃあ、こちらはじゃがいもとあのネギが入ってないんですね、うん、じゃあ、じゃがいもとネギ入ってない。こちらはあのウゴジとじゃがいも、エゴマとエゴマの粉が入ってる。ああ、ちょっと難しいけど、じゃあ俺これ、上にする。私もこれ、うん、上のやつ。もう一人の人もこれでいいや。で、辛くしたいんで赤唐辛子つください。はい。で、ご飯作るんですか。はい、ご飯作ります。はい、はい、あとっていなくなっちゃった。暑い、だスタミナつけないとダメだから、俺帰ってね、あれだから。あとこれ食べようかな、うまいって言ってたから、リスナーが。あと何食べようかな。これはまあダイエットしてるからあんまり食わなくてもいいかな。じゃがいもチヂミで、こっちの方がいいじゃん、海鮮ネギチヂミの方が、
ね、この卵焼きもうまそうなんだよな。どれにする？チャプチェも捨てがたい。ビビンバもうまそう。悩ましいな。卵焼きいく？卵焼き、チヂミもうまいよな。変に高いしな。クランチムもね、悩む。コーラ誰？これってキムチ？はい、こちらも出来たてのキムチ。これくださいじゃん。二人って結構食べる人？ あんま食べないです。あんま食べない。はい、ユージは食べない人？任せます。卵焼き好きなんだよね。悩むな。どっちかだな。卵焼きかチヂミだな。どっちがユージ？卵焼きかチヂミ？卵焼きです。うん？卵焼きです。じゃあチヂミ行こうかな。はい、すいません。卵焼き一つ、うん、これでいっか。お疲れ様です。あ、お疲れ。はい、ありがとう、来てくれて。ちゃんになんかアイテム投げてあげて、みんな無料アイテムよかったら、プニプニちゃんにアイテム投げてあげて。プニプニちゃん、ユージイベント出てないの？出てない。後半出ます。これが本場のキムチらしい。だから高いだけあって量が多いね。高いだけあって量が多いよ。みんなこれは納得じゃない？壺だもん。970円。豚さんすごい投げてくれて。でかい。韓国は多いんだ、量が。なるほどね。量が多い。すごいすごい。熱い。紫もよろし
抽象になっちゃうわ。あ、もう机斜めだよね。絶妙。あそこで行って、すごいでしょ。すごくない？すごい。あ、そうだ、そうだ、ありがとうございます。暑すぎるわ。みんなこう、あ、あ、フラフラする。リスナーさん、このテントの中だからね、わかる？どんだけ暑いか。このサーカスのテントみたいな、ここだからね。外の方が涼しいよ。天国だよ。びっくりした。ガラガラだったから。足とかもなんかちょっとごっつくなってない？ちょっと男らしくなってきてない？どう？そんな気しない？腕とかも貫禄出てきてる。僕ありがとう、ありがとう。みーちゃんいらっしゃい。 Thank you みーちゃん。高校あります。高校投げでかいからね。高校ありがとうね。ありがとう、ありがとうね。みんな、ご飯食べたカラオケのコーナーいる？いらない？カラオケのコーナー入る？1時間ぐらいカラオケして帰るじゃん。1回行くからさ、すぐ穴開くけどね。はい、5個、センキュー。1曲だけ30分。誰？みーちゃん、ありがとう。勃起してないよ。何？勃起するところどこにあった？もう勃起しないもん。なんかインポだもん。リスナーさん。なんかね、もう朝立ちもしない。ちょっと待って。ここ店内でも食えるじゃん。ちょっと待って。ユージ、メニュー一緒やん。おかしいでしょ。なんであんなテントで 食ってんの俺ら。メニュー一緒じゃん。暑いわ。こん中入れん。暑すぎるわ。配信だからあっち誘導された。ご飯おかわりせずに軽めに食べて、そしたら痩せるでしょ。そうしよう。あんまガツガツ食うのやめよう。ね。最
最近ね、ジム通ってから足が筋肉ついてきてる。ごっつくなってる。足が。ちょっと、この辺が薄い気がする。剥げるね。気のせい。ちょっとこの辺が薄いのかな。光の加減気のせいかな。大丈夫かな。剥げない。ユージ来たら教えてくれない。もう暑すぎて中が耐えれない。足28、足のサイズマイナス10で あの大きさなんだって。男ってだいたい違う。男リスナーさん、足のサイズマイナス10であれの大きさにならない。鼻がでかい人がっていう人違うんで、足なんで、足に比例してるんで。初耳。男性リスナーさんどう？足がちっちゃい人はね、女なのに26もある。 あれがでかいでしょ。あの苦がつくやつがね、むき出しになってるでしょ多分。女性で26もあれば、違う。手足に綺麗ね。で俺手もでかいから、だからこっからここって言ったりする。この親指からこう中指って言ったりもするけど、足のサイズに10引けばいいんだよ。あ、511号半ちっちゃいでしょ、うん、で足がちっちゃい人は控えめなんだよ、うん、まあ足がでかい女の子はちょっとね、もう来た。コメントで教えてくれたらいいんだ。わざわざ呼びに来た。え、こんな唐辛子使うのですか。え、やばいですよ。みんなで使うのかな。そうでしょ。え、これ何、あれ頼んだ、トッピング頼んだ。俺がね、うわ、来た。これ味に合うか。こっちに取ってます。ん、大丈夫。うわ、エゴマの葉っぱの香りがきついわ。結構癖あるわ。全部入れないでしょ。エゴマって結構匂うね。そうなんですよ。エゴマって葉っぱ臭いね。ココイチの15から余裕って言った。余裕。あ、なんで。これ入れます。これココイチの15から余裕とは、これ余裕とは言ってない。ココイチの15から余裕な方はこれ入れます。余裕とは言ってないよ。涙出てたもんだって。食べれたけど、全部完食できたけど。あれどれぐらい入れるの。どれぐらい入れるの。まずジロンさんも言ったのか。入れたよ。同じぐらい入れようかな。じゃ同じぐらい入れる。入れる。もうちょい入れたんだ。もうちょい入れたんだ。俺は入れないけど。泣いちゃうよ、これ以上入れたら。これぐらい。じゃあ大丈夫。それぐらい大丈夫。無理しない。
ただきます。骨に、はい、骨を入れる。これ多分テールスープのテールの肉が入ってますか。背骨です。背骨が入ってる。はい。テールって何？背骨だって。いただきます。いただきます。卵がうまい。あ、うまいわ。ふわふわ。うまい、ふわふわ。うん。これ葉っぱどけようかな。ね、すごいね、これ。花火5倍ないっすよ。こんな感じでテールスープみたいなゴツゴツ骨が。ビガンつけてないです。ビガンつけてないです。食べるとこね、デカさでジャガイモが、うん、あ、700のやつありがとう。食べると食べると変わる。食べると変わる。うまい。なんか先に取った方が食べやすいよ。13とか失礼だろ。ちょちょ見ついてる。すごいね、この生々しいのこの大きな骨。自由がいないです、ありがとう。まずそう。味がわからない。牛骨の味がすごいって感じ。うん、牛骨スープの辛いバージョン。ちょっと、うん、牛の骨のスープって感じ。ひたすらサイズがちょっと、うん、あんま日本で食わない味。肉はもう油がついてない。パサパサ。ヘルシーですから。